銀河歴372年、宇宙三大勢力が激しくぶつかり合ってた銀河連邦は、コア聖域で警察やってたシャドウ組織は、エッジ星系で破壊活動をしてた。さらに専門家の話だと、伝説の古代の光と闇の文明は、自意識を持つ2隻のロスト戦艦を作り出した。その中には、銀河をひっくり返す力が隠されている。翔太、飯だぞ。また激臭納豆味栄養ペーストを私のコアプロセッサに入れたでしょ。今航路計算しながら計算しているんだから、一塊の激臭納豆で宇宙ゴキブリが何匹死ぬかって。激臭納豆味栄養ペーストでプロセッサが煙吹いた。ゴホゴホ。800回は言っただろ、その生物兵器をメインフレームに置くな。見てみろシオン、おかしくなったぞ。道に迷ったぞ。このまま漂流したら辺境の氷星でゴミ拾いだぞ。それに俺のマント、俺の宇宙一かっこいいバトルスーツ。ハソルなって。このナビもともと方向音痴だからさ、前に火星に行こうとしたらこいつが辺境の氷星に案内しやがって。狂ってる。ちょうどいい。あいつが勝手に走り回らなくて済むし。それにこの栄養ペースト、昨日宇宙ゴミ捨て場で拾ったやつなんだよ。賞味期限が宇宙永遠って書いてあるんだぜ。メーカーが嘘つくわけないだろう。言ったからゴミ捨て場のものは拾うなって。前回拾った賞味期限切れのドリアンクッキー、俺を3日3晩下痢させたんだぞ。シューティングスター号のトイレ完全にぶっ壊れたんだ。非常用トイレの中であまりの匂いに気絶しそうになったよ。この伝説のロスト戦艦の船体の模様、今や亡きおばあちゃん以外全宇宙でもう誰も知らないだろうな。あともっと前のボロボロのロボット電源入れたらインドの電波ソングをずっとループ再生しやがってさ、うるさくて俺たち3日間も眠れなかったんだ。捨てた後、今では銀河連邦広場で盆踊りのリーダーになってるんだぜ。余計なお世話よ。少なくとも私は10の腕で稼げるわ。あんたはカッコつけて私を罵る以外に何ができるのよ。前回の依頼、私が一発で敵のエンジンを壊さなかったら、あんたとっくに蜂の巣だったわよ。それにそのボロいマント、もうボロ服同然なのに毎日着てるなんて、貧乏をアピールしたいわけ。何がわかるんだよ。これはロマンなんだ。端は毛羽立ってるし、裏地にはミルクティーのシミがついてるし、お前が栄養ペーストの袋で3つもパッチを縫い付けたけど、それでもこいつは宇宙一かっこいいバトルスーツなんだ。小学生レベルの口論は中止してください。前方10光年先に未知のエネルギー信号を感知。ロスト戦艦の波動と思われます。それとスーツ、さっき吐いた栄養ペーストが私の投影受信機にかかったんだ。今右目が緑になってきた。このままじゃ私は全宇宙初の激臭納豆色 AI になっちゃう。ホログラムが突然インドの神曲を自動再生。やっと見つけた。私のバカキャプテン。ディーセ、お前が先に話せ。お前のせいだ。あのクソみたいな激臭納豆味栄養ペーストマザーボードに吐きやがって。このクソ曲全然消せない。な
なんでこんなボロ骨の防水層が栄養ペーストすら防げないんだよ。計画。プロセッサが深刻な生体汚染を受けました。基盤ファイアウォールが崩壊。強制デコード中。機密ファイル、ロスト戦艦。残存座標が起動しました。やっと手がかりを見つけた。おばあちゃんが言ってたロスト戦艦は宇宙のバランスを担ってるって。絶対にシャドウの手に渡してはいけない。スズ、武器を持っていくぞ。昨日3つも宇宙補給ステーションを回ってやっと手に入れたんだ。わざわざお前に残しておいたんだぞ。これを買うためにめっちゃ苦労したんだからな。あちこち隠れなきゃならなかったんだ。絶版の宇宙パーツ収集に夢中で、俺たちみたいなフリーハンターの在庫を毎日厳しくチェックしてる。連邦の老警官どもからな。まあ心あるじゃん。でも正直言うと、おばあちゃんが残した古いハードディスクからシオンっていう特設 AI を起動してからトラブルばかりだよね。でも先に言っとくけど、戦艦ちゃんを見つけたら俺は6割もらうからな。それと今回は絶対におとりはやらせないでくれよ。前回パトロール艦を引きつけさせられた時、宇宙の塵になりかけたんだ。帰ってきたらさ、たった1本の50円のオーラ栄養バーだけって。安心しろ。今回は艦長であるこの俺が自ら指揮を取る。シオンが自分にしか聞こえない声でつぶやく。バカキャプテンが生きって迷子にならないか心配じゃなかったら、こんなボロ船毎日修理する気なんてないし、こっそりワッペンを縫い付けたりもしないわよ。その信号信頼できるの？また罠なんじゃない？この前隕石ストーム区に騙し込まれて宇宙魔ニンニクを食べて3日間生き延びたんだ。もう緑色を見るだけで吐きそう。お前の画面の緑の文字さえ見たくない。エナジーホールが私の本体と完全に一致。ロスト戦艦のコア信号で確定。ただし同時にシャドウ組織の信号も検出。奴らも探している。あ、そうだ。お前のペンダントがさっき信号と共鳴したぞ。それが起動キーだ。次は胸叩くの控えめにな。さっきの振動でシステムが3秒固まった。保存してた盆踊りの動画1000本全部消えかけたんだぞ。信頼できるならそれでいい。全速前進。レッドアラート、シャドウパトロール艦3隻。距離 3km。5分後には至近距離だぞ。しかもシステムは栄養ペーストにやられてさ。今、敵が全部動く激臭納豆に見えるんだよ。敵、味方は自分で判断してくれ。意志を敵だと思うなよ。前回、小惑星に向かって撃ちまくったよな。10分経ってやっと気づいたんだよ。元なら彼を守り、自分も守れ。奴の手繰り返す。未来の相棒に勝手に補助加え激臭納豆を食べさせるな。なんだって？ホログラムが一瞬で正常に戻る。先方、高エネルギー警告だって言ったんだ。いいところに来た。スズ、後ろに回ってエンジンを狙え。シオン、レーダーを妨害しろ。ついでにウイルスポップアップを送れ。例えば、おめでとうシャドウ、年間最優秀社員獲得、商品は無料宇宙漂流1年とかね。了解。今回はポップアップに支配される恐怖を味わわせてやる。来年になっても閉じられないようにしてやる。レーダー妨害準備完了。レーザー砲充填完了。
10万のポップアップをパッケージ送信済み。小惑星の隙間から奇襲することを推奨。それとレーザー砲は未テストだから 30% の確率で暴発、10% の確率で激臭納豆味の煙が出る。幸運を祈るバカキャプテン。どう？もっと安全運転できないのか？これ以上揺れたらお前に8かけるぞ。ダブル激臭納豆味栄養ペーストをな。つべこべ言うな。かっシオ、妨害しろ。一瞬でウイルスタイムセールだらけにされた。敵艦が無差別に攻撃してくる。今だ。第一艦撃墜。よくやった。逃がすかよ。シオン、イオン牽引ビーム起動。今日こそ思い知らせてやる。スターハンターを舐めて俺のマントを壊した報いよな。シャドウ、高位幹部だ。高位、ダークエネルギーレベルを検出。戦力は一般兵を圧倒してる。奴のエナジーブレードは青函艦船装甲を直接切れる。それに、ポップアップ100個仕込んでやった。奴はもう限界まで怒ってる。重度の強迫性障害が出た。さっきもマスクの角度を3回も直してた。スズ、援護してくれ。シオ、船を任せた。今日こそ奴のマスクを叩き落としてやる。マントを弁償させる。俺のマントをよくも壊したな。しかもワッペンをなくしやがって。お前と勝負だ。今日お前を黒い霧にしてやらなきゃ。神谷じゃねえ。
た潔癖症かよ。その場で服を整えてる。ああ無駄だよ。私の防御バリアはお前らみたいな小物に破れるわけないだろ。それにそのくしゃくしゃで継ぎだらけのボロマント、見てるだけで吐き気がするぜ。今日は手がかりを奪うだけでなく死刑を宣告し、そのボロマントに消毒液をぶっかけて灰になるまで燃やしてやるぜ。落ち着け。夏のバリアコアは胸のエンブレムで、そこがエネルギー源の弱点だ。パルスガンのロックを解除してやるから、最大出力でエンブレムを狙って一発でぶち破れ。ついでに言っとくが、お前のマントにこっそり縫い付けた恐竜のワッペン、さっきの風で飛ばされちまったから、後で金色のを20個まとめて印刷してやる。潔癖症がまた出たな。諦めろ。お前のボロマントを燃やしてからお前とあの悪臭娘を消毒液のプールにぶち込み、3日3晩漬け込んで悪臭を浄化してやる。なんだ、俺のエンブレムが。さっき塵一つないほど磨き上げたばかりなのに、指紋一つすら残していなかったのに。シャドウ様がお前たちを許すはずがない。シャドウリーダーの潔癖症は俺の100倍厳しいんだぞ。お前らいずれ消毒液に沈められるぞ。赤田は吸う空気でさえ3回もろかするんだからな。大丈夫か？痛いか？応急の絆創膏と治療スプレーがあるよ。大丈夫だ。ただこのマントが何箇所も破けちゃった。大丈夫。また2箇所破けちゃったな。後でまた2つ縫ってくれよ。ダメだ、栄養ペーストの包装袋で代用するな。シオン、同じやつが欲しい。恐竜のワッペンは絹縁でなきゃ。会話してるのにボロマントのことなんか気にしてんの？さっき私が撃たなかったらあんたとっくに宇宙のゴミになってたわよ。後でそれを雑巾に切り裂いてコンソールを拭いた後トイレも拭かせてやるわ。ルーは少なくとも2時間の安静が必要だ。シャドウの暗号情報を解読したシャドウ本部は、忘却の星に拠点を置き、ロスト戦艦のオリジンエネルギーを飲み込み、銀河戦隊を支配するつもりだ。恐竜のワッペンのデザイン図保存したよ。後で虹色の恐竜ワッペンを100枚印刷してあげる。任せて。シオン、すぐに忘却の星を特定して全速で出発だ。傷が治ったら最初にやるのはマントに純金の縁取りを施すことだ。でも私たちはたった3人と1隻だ。正面から戦ってもシャドウの大軍には勝てない。何を怖がるんだ。私は宇宙一かっこいいキャプテンだ。お前は宇宙一の狙撃手だ。シオンは最高級の毒舌 AI コアだ。この3人で銀河最強のスターハンターチームだ。勝ったらイチゴ味栄養バーは好きなだけ食える。調子に乗らないで。シャドウは
巨大戦艦隊と機械改造軍団を抱えてるんだ。おまけに友情ニュース、鈴の栄養ペーストあと2本しかないぞ。しかも全部劇中納豆味だ。2本だけ。戦いが終わったら宇宙ゴミ捨て場を荒らすぞ。補給だ。誰だ私を止める。因果連邦の栄養ペースト倉庫ごと奪ってやる。シャドウのパトロール艦が追ってきた。敵艦を妨害だ。敵戦艦 E2020 を妨害。リチュウナットだ。もう一つおまけだ。シャドウの兄貴の大好物だぜ。しっかり座ってろ。敵艦の追跡を振り切るぞ。俺のシューティングスター号を捕まえたいならな、来世まで待ってろよ。運は良かったな、お前。因果連邦のベテラン警察官が捜査中だ。お前ら宇宙補給ステーションの栄養ペーストをタダ食いした奴らだな。待て。お嬢さん、1999年製のチタン合金製防爆ナットはあるか。30年コレクションしてきて、あとこれ1枚なんだ。連邦の警察バッジと交換してやる。いちご味栄養バー引き換え店。よし、決まりだ。お前ら忘却の星に乗り込んでシャドウと真っ向勝負するなら俺も混ぜてくれ。俺のこのパトカーは廃油と宇宙ゴミで動いてて、排ガスの毒で宇宙像も気絶するほどで、部隊丸ごと船を捨てて降伏させることもできるぜ。それにシャドウリーダーのことはよく知ってる。昔潔癖症が異常すぎて連邦をクビになったんだ。こういう強迫性障害の強靭の治し方は俺が一番分かってる。本物のいちご味栄養バーだぜ。よし、決まりだ。山田はこれからスターブレード正体に編入する。本陣の宝は1割分けてやる。この規模か。俺が連邦栄養ペースト倉庫に忍び込んだ時より10倍は派手だな。シオン、バリアの弱点を解析しろ。ダメならポップアップ爆撃で画面を埋め尽くしてインドの神曲をループ再生し、うるさくて勝手にクラッシュするまでやれ。バリアのエネルギー中枢は南北両極にあります。エナジータワーを一つでも破壊すれば穴が開きます。ですが正面突破は自殺行為です。向こうのジェン手法は一発でシューティングスター号を粉々にします。ポップアップは軍用メインシステムには効きません。フリーズさせられるのは3分だけです。さらに強制ポップアップで激臭納豆味栄養ペーストの完売広告が出ます。最前作は山田さんにパトカーで外周を走らせ、排気ガスで撹乱し、異臭と騒音で兵力の大半を引きつけることです。泣かせてくれ、俺の排気ガスは。宇宙海賊でも嗅げば降参するぜ。よし、ミンテに分かれるぞ。山田さんはパトカーで東田バカ駅火力を引きつけてくれ。排気ガス全開、サイレンで哨戒部隊を牽制だ。鈴はシューティングスター号で戦艦編隊を引きつけろ。郵送して牽制し、無理に戦うな。俺はシオンと共に極化エナジータワーに潜入し、中枢を破壊してバリアを破る穴が開いたら全員本部に集合だ。ダメよ。国家エナジータワーは警備が最も厳重だわ。一人で潜入するのは危険すぎる。シューティングスター号は山田さんに任せて、私も一緒に行く。言うこと聞けよ。お前の狙撃でしか足止めできねえんだ。大丈夫だ。シオンが援護してくれる。任務を果たしつつこのマントを守れる。無茶はしねえよ。よし、気をつけろ。少しでも危険を感じたらすぐに撤退だ。それとマントをまた壊したら承知しねえぞ。そうすりゃ本当に雑巾にしちゃうぞ。
安心しろって。シオ、先行脱出カプセルを準備してくれ。すず、山田さん、配置に着いたか？準備完了。くれぐれも気をつけて、いつでも援護する。安心しろ、ナズルの坊主。終わったらそのチタン合金ナットの箱半分よこせよ。幽霊みたいに極寒の荒野へ突っ込む。買収で敵の火力を引きつける。シャドウの幹部連中、注意しろ。お前らのリーダーの消毒液、もう期限切れだ。外周空域は放火が激しい危機が立ち込める。マジでめちゃくちゃだ。見事に戦力の大半を引きつけた。この地は草木も生えない。至る所に焦げた瓦礫の廃墟が広がる。遠くに巨大な黒のエナジータワーがそびえ立つ。暗光イコの光が絶えず流れている。エナジータワーの外周では三兵が防御領域を巡回している。中層は遮断エナジーバリアだ。頂上にはオートタレットがびっしり並んで防御してるんだ。マジで鉄壁だ。防御配置を解析する。3層立体防御だ。監視と通信システムはハッキングした。確保した遮断時間はたったの10分だけだ。時間切れで即バレる。全域放送をハッキングしてインドの電波ソングを仕込んだ盆踊りソングをループ再生。警備員は全員リズムに乗って踊らさせられている陣形はガタガタだ。まさに潜入の絶好のチャンス。警告、中層防衛ラインのエネルギーがオーバーロード。走行突破すれば致命的なダメージを受ける。エネルギーバリアの弱体化した隙間をロックオン、強行突破可能。オートタレットに注意。ロックオンからの連射が極めて速い。絶対にマントにレーザーをかすらせるなよ。またシャドウ高位幹部かよ。一人で塔の頂上まで来たとはな。なかなかやるじゃん。まずこの魔性のメロディーを止めろよ。排気ガスで頭がクラクラするんだ。これ以上うるさくするならエナジータワーをぶっ壊すぞ。ここで決めるしかないな。ああ。
どうやって爆発させる？オリジンエネルギーをコアに注入し、エネルギーバランスを崩せば自爆する。30秒以内に完全に退避しろ。とどまれば即座に跡形もなくなるぞ。盆踊りソンヌは止めたよ。早く逃げろ。ここにいたら誰もイチゴ味栄養バーを買ってくれないし、恐竜のワッペンも誰も見てくれなくなるよ。わかった。すぐに撤退しろ。あと25秒。ルー、しっかりしろ。もうすずに位置情報を送った。絶対に死ぬなよ。死んだら誰が一緒に愚痴ってくれるんだよ。誰が栄養バーをストックしてくれるんだよ。誰が栄養バーをストックしてくれるんだよ。誰が栄養バーをストックしてくれるんだよ。ルー、驚かさないでよ。もしあんたに何かあったら、誰がキャプテンになるの？誰が私と口喧嘩するの？誰が一緒に栄養ペーストを拾ってくれるの？大丈夫だ。エナジータワーが爆発したバリアに穴が開いた。いちご味栄養バーちゃんと取っておいてくれ。それにマントがまた破けた。わかってる。喋らないで安静にしてて。ワゴったら、すぐにロスト戦艦を探しに行こう。いちご味栄養バーは全部あんたにあげる。絹ムチの恐竜のワッペンを100個縫ってあげる。もう、あんたのマントが古いなんて言わない。あいつなかなか根性があるな。大丈夫、私がいるから誰も私たちのチームには手を出させない。彼が起きたら見せびらかしてやるよ。俺の2003年式純ステンレス製絶版納豆な。心配するな。ただの体力消耗と軽い外傷だから3時間休めば起きるよ。もう、忘却の星の奥深くに入った。ロスト戦艦のコア信号はシャドウ組織のキャッスル内にあり、強度が数倍に跳ね上がっている。もう1000本の栄養バーをネット注文し、いちご、激臭納豆ドリアンの全フレーバーを揃えたから半年以上は持つぞ。彼が起きたら直接本部に突入だ。シャドウリーダーの消毒液を全部ギーチョウ納豆地図にすり替える。ケケビマニアにたっぷり味わわせてやる。異臭に支配される感覚を。キャッスルの内部構造図を呼び出せ。ロスト戦艦はキャッスルのホール中央に置いてある。重兵が幾重にも警備している。シャドウリーダーは常に消毒液を10本携帯している。
10分ごとに全身消毒する。キャッスルの床に髪の毛が1本落ちるだけで、彼は半日怒り狂う。潔癖症が病的に極まってる。奴の闇の濃度は、これまでの全幹部をはるかに超えている。戦闘力は極めて恐ろしい。順調に対応しろ。どんなに危険でも絶対に突入する。ウオの負傷を無駄にしてはいけない。ましてやシャドウに戦艦を奪われ、銀河を支配させるわけにはいかない。待ってよ。ナチの消毒液を全部すり替えてやれ。私のマントの敵も撃つ。なんで無理に起きたんだ。医者から1日安静にって言われてたのに。大丈夫だ。これは私たち4人の冒険の約束だ。君だけに危ない思いはさせられない。ましてや私のマントを壊した件は自分でけじめをつけなきゃ。この隊は軽い。戦闘には耐えられるが、無理な戦いは禁止だ。作戦は、私と山田さんが外周から撃って牽制し、魔性の電波ソングを流して拡声器で煽り、兵力の大半を引きつけて足止めする。君たち2人は、密かにキャッスルに潜入し、ロスト戦艦を見つけろ。君のペンダントでコアを起動するんだ。リーダーに遭遇したら、まずは時間を稼げ。私たちが内外から包囲して援護するまでな。ひし色の恐竜ワッペン100個すり上がったよ。君のポケットに入れておいた。シャドウリーダー。シャドウリーダー。消毒液、もう期限切れだぞ。牛腸納豆のギフトボックスが玄関に届いたよ。見つかった。援護してくれ。突破する。接近戦で突っ込む。うん。このままじゃいずれ包囲される。通風ダクトに潜る。行くぞ。
が本物のロスト戦艦だ。あいつがシャドウリーダーで実力は底知れない。後で私が飛び降りて彼と警備全員の注意を引くから、その隙に戦艦の操縦室に向かい、ペンダントをコアコンソールに離めてくれ。戦艦が起動できる彼の消毒液に気をつけて。安心しろ。あいつがお前にかけたら、俺が激臭納豆の汁をぶっかけてケピチを直してやる。誰だ。よくも誇りを持ち込んで私の正常な領域に侵入しトカを汚したな。実に不潔だ。お前の全身を100回切り刻み宇宙ゴミ捨て場に捨てて永遠に閉じ込めてやる。お前の野心もここまでだ。戦艦のエネルギーを食らって銀河を支配しようなどとさせるか。この限定激臭納豆味栄養ペーストを試してみるか。味は濃厚で潔癖症の扱いにぴったりだ。ギチショ納豆だときたらわしいものだ。許せん。お前を灰になるまで焼き尽くし、その灰を消毒液に3日3晩つけて完全に浄化してやる。シオン、戦艦に着いた。コアはどうやって起動するんだ？コックピットに入って銃のペンダントを中央コンソールのスロットに差し込めばいい。本命のモンサマキーだけが戦艦のオリジンを起動できるんだ。起動成功。戦艦のメインブレインに接続し、古代の封印を完全に解除した。やっとあの激臭納豆臭い古いホストコンピューターとはおさらばだ。唯一の後遺症は今は異臭を嗅ぐとすぐにワンクリックでフォーマットしたくなることだ。全域空間。終わりだ。けからわしいスターハンターめ。お前ら2人を切り捨て戦艦のオリジンを飲み込めば宇宙の汚れを全て浄化し、この世をどこもかしこも我がキャッスルのように塵一つなくしてやる。さっきアイロンかけたばかりなのに風のほこりがついちゃった。絶対に許せない。ありえない。まさかロスト戦艦を起動させるとはな。ルーン、大丈夫か？大丈夫。まだ戦える。やっとおばあちゃんの依頼を果たした。戦争が終わったらまず第一に俺のマントにキネブジをつけるんだ。おいシャドウの兄貴、消毒液の期限が切れてるから芸中納豆汁の詰め合わせを持ってきてやった。さっさと出てきてサインしろ。構成的に艦のエネルギーを吸収する全ての汚れを浄化する。全宇宙を無菌無人の秩序に染めてやれ。前方魚システムを起動しろ。スーズ、すぐに艦に乗り込め。山田さんも早く格納庫に入って。シオ、全オリジンエネルギーを手法に注げ。全力一撃で奴と渡り合う。ダメだ。全エネルギーを注いだら防御バリアがコラになって撃たれたら艦は即座にバラバラになる。俺たち全員逃げ場を失うぞ。しかも新システムに変えたばかりでまた激臭納豆で重されたくないんだ。
いちご味栄養バーがまだ足りないし。選択肢はない。なんとかして止めないと宇宙中が彼の潔癖症の消毒液に支配される。そうなれば激臭納豆味栄養バーも買えなくなる。火力を引きつける充填時間を稼ぐぞ。勝ったらいちご味栄養バーは私も全部加わる。君のものだ。勝ったら絶版納豆を全部出してみせるよ。全員のエネルギーを手法に集めろ。勝ったらいちご味栄養バー20本もらうぞ。ドリアンバー10本と鈴の激臭納豆おかわり自由だ。あらゆる汚れを浄化してやる。誰にも止められない。全力で阻止しろ。チャージ完了。発射。なんだって。勝ったよ。これで安心して納豆コレクションできるよ。あ、そうだ、見てよ。やった、成功だ。マントは無事だ。そうだね、勝ったね。もう消毒液から逃げなくていいし、栄養ペーストの取り合いもしなくていいね。完全勝利だ。カンは正規エネルギーコアを補給すれば治る。そのペンダントがコア結界を守り通して致命的な衝撃波を防いでくれた。あと、全フレーバー1万本の栄養バーを配送。予約したから、これで1年は持つよ。そうか、おばあちゃんが。もう感動するのはやめようよ。まずはここを離れようよ。忘却の星なんてどうでもいい。高エネルギーコアを探して缶を直すんだ。直したらまたスターハンターとして銀河を守りつつ宝探しでいいもん拾おうぜ。言っておくけど、今後の宝は私が6割もらうわ。私は射撃の達人だし。栄養ベースと管理係兼ね、チーム清掃係として一番貢献してるからね。それにさっき消毒液をかけられる危険を冒して助けてあげたでしょ。
多くて5割だ。それに今後は宇宙ゴミ捨て場の期限切れ栄養ペーストを拾うな。ましてシオンのコアプロセッサにこっそり入れるのも禁止だ。山田さんも彼女のストックを手伝うな。さもないとお前らの激臭納豆味栄養ペーストを全部イチゴ味に変えるぞ。なんで5割なのよ。6割にして。5割で決まりだ。交渉の余地はない。おいおい、俺を巻き込むなよ。俺は中立だ。俺のナットとイチゴ味栄養バー10個でいい。キャプテン、栄養バーを買いだめしないと。シオン、古い記録にはロスト戦艦が2隻あるんでしょ。そうだ、光と闇、それぞれ1隻ずつ。もう1隻は暗黒文明の遺跡に属する。今は宇宙の辺境、未知の聖域に隠れている悪者の手に渡れば銀河の秩序を覆す力がある。しかも情報によると、暗黒戦艦の内部倉庫には宇宙で一番多い絶版ナットが眠っている。限定版の栄養ペーストもな。じゃあ次はそれを探しに行こう。暗黒聖域の宇宙ゴミ捨て場だ。きっと絶版の激臭納豆味栄養ペーストが山ほどあるぞ。1990年から2050年までの絶版ナットのフルセットも。よし、この先どんな危険があっても私たち4人で肩を並べて進む。これから私たちはロスト戦艦の守護者だ。星灰をかけるスターブレイドだ。そして暗黒聖域の栄養ペーストとナットはまずシオンの安全チェックを通らないとな。期限切れや無許可品は拾うなよ。わかったわかった。アラートスズが賞味期限切れの激臭納豆味栄養ペーストを密輸しようとしてる。してない山田さん、横取りしないで。ああ、金のナットが隙間に入っちゃった。みんな静かにしろ。